おーい。これはあの髪の毛で音を感じる装置、オンテナというものです。音の大きさを光と振動の強さにリアルタイムに変換することで、特にそのろう者と言われている全く耳の聞こえない人に音を伝えたいという思いで大学時代から研究をしている、そういった装置になります。オンテナ、いろんな部位を試した時に髪の毛ってちょうどいいんじゃないってなったんですよね。髪ってすごいセンシティブで振動を知覚しやすいし、手話をする時とかあの家事をする時なんかも腕に負担がかからないっていうので、人間の髪って生えてるだけじゃなくて新しいインターフェースとして使えるんじゃないかっていうのが発想の原点で、ろう者の方も YouTube 見るらしいんですよ。このスマートフォン の, あのスピーカーのところに指を当てて、でわずかな振動を楽しむっていうふうにおっしゃっていて、その映像とか音とか楽しさをテクノロジーで伝えることができるんじゃないか。タップダンス の, あの映画をこれを使って感じてもらおうっていうイベントでも、音を感じることでその映画をより楽しむことができたとか、新しい感情みたいなものがなんか生まれる瞬間とかはすごい嬉しいですね。気になるすすらぎ、わかんないって、気持ちいいな。今もうあの自分の声で、はい、分かります。はい、私は自分の声か分かんないんです。出てるのか出てないのかも分かんないくらいなんですけど、ブルブル言ってるんで、あ、声出てるんだなって教えてて。そうですよね、ろう者の方と一緒になってこう作り上げてきたからこそ発見できたのかなというふうに思っています。僕らも使いたくなるようなっていうのをコンセプトに作ってますので、そのイヤリングタイプとかそういうネックレスタイプとか生まれてくればいいなというふうには思ってるんですけど、将来的にはやっぱオリンピックをなんかこれをつけてわーってこう楽しめるみたいな、そういうところまで持っていけたら嬉しいなっていうふうに思ってます。